それは謎、それが謎、つかめないもの。それは謎、それが謎、つかめないもの。それは謎。さて、皆さんの中にはね、ワンちゃんとかニャンちゃんとか、ペットをとっても大切にされてるという方も多いと思います。でね、動物たちにはね、僕たちがわからない不思議な魅力っていうものが、不思議な生命力っていうんでしょうかね、あると思うんですが、今日はですね、大阪府箕面市にあります永田動物病院、永田浩二先生とオンラインでつながってます。永田先生、こんばんは。こんばんは。あの、永田先生、僕はですね、永田先生が以前お書きになった犬や猫を元気で楽しく長生きさせる秘訣、もしくはしたら人間もという本を読みましてですね、とっても感動したんですけど、やっぱり先生がこうお相手してきた、こう見てきた、動物たちには不思議な、なんかこう賢さがあったりするんでしょうか。そうですね、はい。まあ、長い間犬とか猫と付き合ってきましてですね、はい、まあ、彼らと人間とは何もかもほとんど同じだなと感じますね。はい、この命の、その、はい、もうランクなんてないんだということですかね、うん、はい。まあ、人間は万物の霊長だというのは、うん、人間の思い上がりに過ぎないと思います。何もかも人間とほとんど同じですよ。うん、あの、そんな中で、あの、こんなに賢いワンちゃんがいたとか、こんなに素晴らしい生命力の猫さんがいたとか、そういった体験があったら今日はぜひちょっとお聞きしたいなと思ったんですけど。そうですね、うん、まあ、動物たちと付き合ってたくさん教えられることはありましたですね、うんうん。まあ、一つだけ簡潔に言うとすれば、はい、動物の病気はですね、はい、早期発見、早期治療をしない方がいいということですね。あ、それは先生の人との、まあ、考え方ですよね、はい。それはどういったところでしょうか。はい、確率的な問題なんですけどね、うん、病気を早く見つけて早く治療すると、うん、かえって悪いことが多い。むしろ重症化するのを待ってから治療した方が結果的には元気で長生きする確率が高いと思うんです。あ、それはどういった理由になるんでしょうか。はい、まあ、動物の体は機械と違ってですね、はい、ほとんど自然に治るんです。はい、ほとんどの病気は自然に治りますね。まあ、動物だけが野生で生きてるとお医者さんいらっしゃらないですもんね。はい、うん、いろんな治療をするとかえって悪いことがあるんです。そういうのは治療に害があるからですね。これまであればですね、はい、車とか機械であれば、はい、ちょっとおかしいところがあれば、はい、早期に発見し、早期に治療しないと、はい、後で大変なことになりますけれども、はい、動物の病気、体の場合はですね、はい、早期に発見して早期に治療すると、かえって悪く、寿命を縮めることが多い。その確率が高いと私は思うんです。はい、いらないおせっかいというか、人間のおせっかいが逆効果になると解釈すればいいんでしょうか、先生のお考えとすれば。まあ、それに近いですね。それに近いですね。はい。はい、逆にじゃあ、なんかこう、自然治癒力で驚くべきものをこう体験したとか、そういったことはあるんですか、今まで。まあ、いくつもありますけど、はい、まあ、分かりやすい例えでいけば、縫い針を飲み込んだ犬とか猫、はい、何匹か見てきましたけど、はい、最初の例だけはですね、はい、最初の例は、まあ、縫い針、あれが4センチぐらいありましたけども、はい、4センチぐらいの縫い針を飲み込んだ犬が来まして、はい、こんな長くて鋭利なものが超貫通、はい、通り抜けれるはずがないと思ってましたから、はい、一例だけは手術しましたけどね、はい、まあ、レントゲンでお腹の中にくっきりと針が映ってましたから、はい、もう手術して取りましたけども、はい、その後ですね、はい、自然に便と一緒に縫い針が出てきた例を二十数例見てきてですね。二十数例ですか。二十数例です。まあ、数としては知れてますけど、はい。二十数例、はい、出てきました。はい、まあ、それはですね、お弁当一緒に出てきたのを確認しました。はい。だから、まあ、たった二十数例で、すべての飲み込んだ針が、もう、腸、通って、
便と一緒に肛門から出てくるとは言えませんですが、はい、私の直感的な二十数例の例から考えるとですね、はい、あえて全身麻酔をしてお腹を切って腸から縫い針を飲み込むよりもですね、はい、しばらく、まあ、主に2日ですね、2日待てば便と一緒に出てきますね、はい、その確率が高いと思います。それはでも体の中で本当に必要なものと必要でないものを見分ける何かこの、そういうもう不思議な力があるということですよね、生き物には。まあそうですね、腸はそういう包容力といいますか、はい、あれだけ鋭利なものを包み込んでですね、はい、優しくいいから小腸大腸とですね、はい、流していく力を持ってるということですね。はい、時間が短くて本当に先生申し訳ないんですけど、最後にやっぱりラジオ聞いてらっしゃる方にもたくさんのそのペットを大切にしている、愛している家族として大事にしている方がいらっしゃると思うんですが、メッセージをお願いいたします。メッセージ、はい、はい、やっている犬とか猫たちがですね、はい、まあ、病気になりましても、どんな病気になっても、はい、元気食欲がある間は何も治療しない、はい、それが一つの元気で楽しく長生きさせる秘訣であると私は思います、はい、元気食欲なくなってから治療を考える、はい、検査も考える、はい、それがむしろ元気で長生き楽しく暮らす秘訣であると、はい、私は思っています。そのお話を聞いて僕感じたのは、この生命力を信じてあげるみたいなことですかね。そうですね、自然に治る力を信じるということですね。はい。あとはもう愛情を薬にするっていう、そんな感じでしょうか。うん、愛情も十分力になりますね。はい。はい。先生、今日はどうもありがとうございました。